です。今回の雑談はこちら。はい、ということで、エクステは本物の人毛から作られていると。はい。髪の量や長さを気軽に変えることができるエクステ。数百円で売られている安物は、アクリルやファイバーなどの化学繊維を使用してますが、高級品だと人毛 100% 使用していると。主に中国やタイなどのアジアが主だと。主ですね。はい。というんですね。日本人の髪の毛は傷みがちなので、なかなか条件に合わないのが、合わないんですね。なので、国内で仕入れることはあまりないと。はい。そういうことです。